どちらかというとちょっと、熟年男子女子が多いのかなという気がしますので、そういった時代の方たちの歌中心に集めてみました。で、まあ、知ってる曲、大人の方が多いと思うんですけどね、まあ、子供の方は知らない曲もあると思います。皆さんにちょっとお願いがあるんですが、ちょっと雨降ってますけども、ちょっとどんよりしてますけども、乗ってるよっていうことを声で出すことによって、結構楽しくなりますので、無理にでもちょっと協力をしていただきたいなと思います。協力していただけますか？協力していただいた方には集中しますからね。ないですけども、じゃ あの1曲目2曲目ちょっと続けてね、いただいてます。これデビュー詞をねお伝えしたいと思うんですけど、このテンポでデビュー詞をお願いします。ちょっと飲んでる手をねちょっとだけ集めて、デビュー詞をお願いしたいと思います。
次の曲なんですけどもね、加山雄三さんのね、
君といつまでもって曲をやってたあのセリフの部分か、
ロブジボルターズもね、あのちゃんとガッツポーズしたから、まあ、どっちと喧嘩系でしたで、ロンキョンさんはね、本当に典型的な態度で態度で口割りしてますけど、その3人がちょっとね、説明を立ったらね、説明をくれると嬉しいです。じゃあ、まあ、順番は最後に出てきたんですね、ロブジボルターズ。予告編で見たことあるってなった。
どうして君が泣くの？まだ僕も泣いていないのにっていうね。かつて子供なんかことのある全ての一緒に愛と感動を送りますっていうドラえもんのね、映画ですけど、そこでドラえもんと同じようなね、アニメソングメドレーっていうのをこう、これもね、大人の人がね、ちょっと説明をね、少し分かったら言ってほしいなと思う。はい、じゃあ、昔のアニメソング、大人のためのアニメソング。そんなの超えて、ララララ星の彼方、
誰か言ってくれると言ってください。私ナンバーワン。だけど、あ、言って。だけど涙が出ちゃう。女の子だもん。涙も汗も若いバイトで遠く叫びたい。アタックアタックナンバーワン。アタックアタックナンバーワン。I'm not gonna do that.
ありがとうございます。
昔の青春ドラマの主題歌になってるので、こういうのが多分知ってると思うんですよね。銀さん、ね、じゃあ、昔の青春ドラマの主題歌にしてもらいます。どうなんだろう。これかわいそうだな。
ちょっと違う。で、膝の上に乗っけるとお父さんが泣くすると泣くの。それでもって、うちの隣のおじいさんっていうのが、おじいちゃんがここに置いてっていうと言うんで、今まで私があげても食べないんだ。ポリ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 。Thank you.